ダメだ。よいしょ。スタイロフォームね。風で飛んでっちゃうんで、もうすぐすぐ塗っちゃいます。この状態だったんですけど、これですよね。ひどいよね。このハイダーってまだ部品出るんですかね。知ってたらね、教えてください。仕方ないんですよね。あ、後ろヒーターだ。351円だ。
もうちょっと落ちると思ってなかった。今のね、ちょっとパネルをね、ちょっと拭いただけでこの汚れですよ。はい、これ、ああやばい、失礼、マジで。はい、こんな感じですね。はい、こんな感じでね、ざっとは綺麗になりましたね。はい、で、次回はですね、シートベルトがね、ブスブスなんで運転席側だけ、これをちょっとね、中古で買ってきたので、持ちたいと思います。で、シートベルトのね、運転席側のキャッチも壊れちゃってるんで、取れないんですよね、こうドライバー刺さないと。だから危ないんでね、これも手に入れたんで、次回はこれを交換していこうと思います。で、一応、シートベルトつけて、シートつけて、試走したいと思います。以上です。